は岩の場面の本と呼ばれております。以前は天井にたくさんの岩の場面が雲をかけておりましたところからその名が付けられております。右側トンネル上の洞窟が岩の場面の本でございます。左になりますと海の方も20メートルくらいの深さとなっております。でまたこの右側の入り江が先ほどの観音村でございます。右側の山の頂上マスの木の間から白い塔が見えておりますのが網代漁港の灯台でございます。前方に松のモロッコを生えた比較的滑らかな島が見えておりますが、あの島はサロメン島と呼ばれております。その他にサロメンという漁師が僕で猫の沖合に手をついていたところ、海が突然の大しけのため船が遭難してしまいました。この入り江が鴨舞湖海岸でございます。大小複数の島々が点在し、白車、摂政、空港名義な海岸でございます。またここの渚の白砂は主に小石と石英から形成されており、大変に地名が荒く天然記念物に指定されております。夏の間海水浴でにぎわう海岸でございます。